さてダーブラ、やっぱし僕の計算通り、ヤムーたちはたくさんの餌を連れてきたようだね。あいつらを宇宙船の中に誘い込んで、エネルギーを吸い取るのが一番確実だよね。ものすごいエネルギーの3匹以外のクズをお掃除してさ、すぐに船内に戻ってくれば、あいつら、カッとなって船内に入ってくると思うんだよね。聞いてるダーブラ。ダーブラどうしたんだいダーブラ。あれあいつ固まっちまったぞ。ダーブラの唾に触れると石になってしまうのです。自分になってりゃ世話ねえぞ。じゃあ今のうちにバビディをやっちまえば万事解決だ。